洋楽について聞きたいのですが、空耳でチョコバナナって聞こえる曲があるのですが、どなたかわかりますか？オリジナルはエド・シーラン、ゴールウェイガールです。ありがとうございます。洋楽の空耳で信州リンゴ、信州リンゴって歌詞の歌ありましたよね。サビ曲名なんですか？ちなみに男が歌ってます。この曲でしょうか？ラスバラード、シンスユービーンゴーン、どれも信州リンゴ。ありがたき幸せ。K-POP の曲で空耳なのですが、喉に歯詰めろ、うわハゲーみたいな曲を教えてください。確か声が高めでアイズワンみたいな感じだったと思います。アイズワンのシークレットストーリーオブザスワンとかですかね。回答ありがとうございます。それです。すっきりしました。おそらく K-POP だと思うのですが、空耳でグサーイのワッシュライクボーイって聞こえる曲を探しています。どなたかわかる方いませんか？多分サビの部分です。ニュージーンズのハイプボーイじゃないかと思います。これです。ありがとうございます。空耳でパンやパンやパンやって聞こえる、おそらく K-POP の曲の曲名がわかる方いたら教えてください。もしかしたら K-POP じゃないかもです。ビッグバンのバンバンバンです。ありがとうございます。おそらく K-POP の空耳なんですけど、サビが甘クリームパン、甘クリームパン、甘甘甘甘甘クリームパン、甘クリームパンって聞こえる曲わかる方いますか？ G アイドルのクイーンカード。ありがとうございます。すっきりしました。YouTube ショートとかでよく流れてる中国語っぽい曲で、お寿司、オラ、阪神、イニ、サクシーはどっちって言ってるように聞こえる曲の曲名を教えてください。空耳にも程があるだろう。前に YouTube のショートで流れてきて、 K-POP アイドルのリリーという方が歌っていて、空耳なのですが、ソファーにイヤホンみたいななめこという感じでした。この曲名わかる方いませんか？クリーンバンディットさんのシンフォニーだと思います。 I just wanna be part of your symphony Will you hold me tight and I let goYouTube のショート動画でよく聞く曲で、負けた負けた負けてらと聞こえる曲は誰の何という曲ですか？歌詞は英語で女性が歌ってます。負けば。これです。ありがとうございます。癖になる曲ですね。YouTube ショートとかでたまに聞く、ケケケのケケケのケロチューって感じに聞こえる歌詞の曲があるんですが、何ですか？あのという方の中多様性という楽曲です。ちなみに歌詞は、ゲットゲットゲットオン、ゲットゲットゲットオン、ゲットオンチューです。ありがとうございます。YouTube のショートとかでよく流れている曲が何か知っている方いませんか？外国の曲です。ずっと美味しいわらびだって言ってるように聞こえる曲です。かと思います。それです。早くて助かります。ありがとうございます。TikTok などで流行っているスプライトでしょに聞こえる曲名って何て言いますか？空耳のやつです。これですかね。